この演劇は地球、宇宙、あるいは世界の終わりのその1時間前を描くものである。しかしこれはいわゆるパニックものではない。なぜなら終末は22年前から予測されており、ここにいるのはそれをすでに受け入れきった者たちだからだ。みなやることがないとつぶやく。時間は刻々と進んでいく。匿名劇団が送る不条理でシニカルなカウントダウンコメディ SP 水曜劇場に登場。ご期待ください。